はい、皆さんこんにちは。ピアノ屋 .com の石山です。ローリーピアノが入ってきました。今日先ほど入ってきたばっかりなんですけどもね、木目の小型のとっても綺麗なピアノです。誰かで手振ってますけどね、後ろで。よくテレビ番組の後ろで手を振る人がいますけれども、はい、はい、こちら木目のね、ちょっと外の車うるさくてすいませんね。はい、木目の綺麗なピアノですね。ローリーっていうのはこれ東洋ピアノで確か作ってたピアノだったと思います。ペダル3本ですね。はい、UL1 製造番号は44507になりますね。ハンマーはまあ普通の減り方ですね。特に問題はなさそうですね。はい、だいぶ汚れてます。でね、ここのね、ポッチ、こういうところに留めるこのゴムがちょっと取れちゃってるものでまたくっつけますけども、これがないために蓋を開けたところにここに当たっちゃうんですね。でちょっと傷になってますけど、これは修理します。はい、あ、東洋ピアノで書いてますね。アポロで作ってるピアノですね。はい、あと調律が必要ですね。鍵盤の掛けがあります。こことここ掛けてますね。鍵盤は張り替えがこれ必要かなというふうに思います。後ろも見てみましょう。柱が5本になりますね。はい、まあ、色のとても綺麗なピアノで小型ですから、こういうピアノを探している方多いんじゃないかなと思います。また調整をしてから取り直しをしたいと思います。それでは失礼いたします。